京都昭栄高等学校の小笠原壮です。持ち味はフルスイングです。よろしくお願いします。まあ、楽しみ半分、まあ、不安が半分っていうところがあります。そうですね、ずっと小学校からあのテレビで名前を呼ばれることを夢見てやってきたので、楽しみっていうのが非常に大きいです。初めて名古屋ドームに試合を見に行った時に、日本ハムファイターズの稲葉篤紀さんが打席に入っている姿を見て、あの大声援の中で自分も野球をやりたいっていうふうに思ったのが一番のきっかけです。左バッターに変えたりも稲葉さんだったので、フルスイングっていうのは誰にも負けないっていうのは持ってやってたので、その中にも選球眼っていう細かい部分も持ち味かなというふうに思ってます。そうです、夏の大会後から木製バットに切り替えたり、まあ、去年のこの時期であったりっていうのは、まあ、木製バットでずっと打ってきたので、あんまり困るってことはあんまりないです。そうですね、ミート力がもともとなかったので、木バットっていうのは芯で打たないと、まあ、手も痛いですし、飛距離っていうのも全然出ないので、まずは芯に当てるっていうところから去年の冬からずっとやってきたので、まあ、それが今の自分につながったかなと思います。そうです、あの秋の大会の京都青少戦の綾部球場のバックスクリーン直撃のやつだと思います。はい、小学校の頃はそんなことなかったんですけど、中学校からやっぱ成長期っていう部分で身長が伸びたり体重が増えたりとかしてたので、まあ、自然に食べる量っていうのは増えていったので、そうですね、何が分かりやすいかよく分からないんですけど、まあ、お寿司行ったりとかすると、まあ50皿50皿すごい、50皿そうですね、あの毎回お寿司屋さんとかどっか食べに行く前には、まあ、食卓にはパンとかあのオムライスとかいろんなが並んでて、学校から帰ってきてそれ見たら今日どっか食べに行くんだなっていうふうに、その分お腹を膨らましていく、それ膨らましていくとか、食べすぎる部分でお金の面もあるんで、そういうことか、はい、50皿食べるようになってからそういう風に、あ、そうそうそう、はい、そうです、自分サーモンが大好きなんで、卵ですね、お刺身じゃないですそうです、まず自分が中学校1年生の頃に大阪桐蔭さんが春夏連覇したのを自分が見て、まあ、最初に愛知の招待試合で、あの大阪桐蔭さんが岡崎市民球場に来て、そこで見て、まあ、一時期大阪桐蔭を目指す時期があったんですけど、半夏連覇してこの高校を倒すっていう目標を掲げて近畿の高校に進もうっていう風に悩んでいた時に、前監督の山下監督が声をかけていただいたのでこの高校に来ました。そうです、練習試合で1回やって、その時には勝てたので、まあ練習試合っていうなんか小さな場所ですけど、まあ、勝てたので小さな目標は達成できたかなと思います。確かに一つの成功体験ですね。はい、前田くんがまだ全然投げてなかった時なので、前田くんが投げたら多分もっと違う試合展開になっただろうというふうに思うんですけど、中学校の頃から、まあ、寮生活っていうのは意識して生活させていただいてたので、まあ、父からはよく洗濯物などは自分でやれっていうふうには教えていただいてたので、まあ、困ることっていうのはあんまなかったです。まあ、まあ、そのここに来る前に、まあ、両親には自分の覚悟を伝えたので、まあ、寂しいっていうよりかは大きくなって親を助けようっていうふうに思ってきたので、そうです、人間性っていうのはまず最初に一番最初に言った通り、人間性っていうのを一番成長させていただいてた部分なので、一人よがりのプレーではなくチームが勝つために自分がどうするかっていう野球なので、まあ、一人一人意識高く、まあ、特に3年生の中ではチーム内で言える環境だったので、まあ、その中で自分が成長できたので非常にこの高校選んでよかったなというふうに思ってます。そうですね、現役中はそういう出ていくことはできなかったんですけど、まあ、引退してから3年生は休みの時期はちょっと外出してもいいっていうふうにはちょっと緩くなったので、まあ、そこで友達に遊びに行ったり寮生と遊びに行ったりっていうふうにはしてます。そうですね、そういうなんか観光スポットじゃないですけどちょっと巡ってリフレッシュじゃないですけど、そうですね、あコロナの件もあったので自分たちはあのもう被ってたので外出っていうのはなかなか難しい部分もあったので、まあ、寮で、はい、ゆっくり過ごしたり練習したりっていうのも、そうですね、形っていうのはあの一番最初の高校時代のネオさんのフォームっていうのを形にして、まあ、中学校からずっと自分の打ちやすいようにっていうふうに変更してきたので、肩でいったら多分ネオさんの打ち方だと思います。大松であったり、あ中学校の先発が一緒だったので、越下でも大丈夫ですか、はい、だと大阪桐蔭のラマルが自分と同じチームだったので、あそんなあの上下関係じゃないんで違うのか、そうですね、あのもうどちらかっていうとあのめっちゃ仲いいっていう感じで、そうですね、まあ、同じ高校来てたら多分変わってたと思うんですけど、あ多分上下関係っていうよりかはそのフレンドリーな感じなので、そうですね、すごいな、そうですね、パワーがもう日本人と違うものを見てるので、生でも面白くて
まあ可愛い後輩だと思う。喋ったことないので、一度見たぐらいなので、このブランドに来て見たぐらいなので、そうですね。やっぱ一人だけ雰囲気が違うので、あの大阪トイの中でも、そうですね。京都代表なので応援して、自分も特に負けたので一番決勝戦で負けたので一番あれなので、あれは戸川と北川くんです。そうですね、もう北川に関してはもう京都府で代表のバッターとしてずっと聞いてたので、あ、まあ、ライバル視じゃないですけど、まあ、負けたくないっていうふうには思ってたので、ずっと思ってたので、そうですね、泣かないっていうふうにはまず決めてたんですけど、9回の表同点追いついた時に泣いてたので、そうですね、もう負けた時にはもう、まあ、立命館宇治さんには甲子園っていう大きな目標が達成されて、甲子園戦うっていう新たな目標ができたと思うので、まあ、それに対してまあ頑張ってこいじゃないですけど、まあ、自分たちも負けたので、まあ、決勝戦で負けたので、まあ、頑張ってほしいなっていう気持ちがあったので、これが印象的で、ああそうですね、このライトの子はあれですね、一番なんていうんですか、練習もずっとやってきたので、あ、まあ、トレーニング含め、まあ、ランニングの2人1組であったり T であったりっていうのはずっと一緒にやってきたので、まあ、ずっと2人で甲子園出るっていうのは目標にしてたっていうのはあったので、これが印象的じゃないですか。そうですね、あの春も同じ形だったので、あ、まあ、薄々多分出たら敬遠だろうなっていうふうには思ってたんですけど、まあ、勝負してほしかったなっていうふうには思うので、あの相手の作戦なので何も言えないので、ね、それは仕方ない部分なので、そうですね、バッター一本ですね、ピッチャーはもう多分あの専門の方がいると思うので、自分が踏み入れた時もう失礼かなって思うので、いや、そう、本当申し訳ないですけど、自分 DeNA ファンなんで、ずっとあの自分は好きな球団がなかった時に、ま、近くが名古屋ドームっていうだけで、はい、ずっと中日さんの試合見に行った時に、ま、全然プロ野球のホームランが見たことないっていうところで初めて見たのが DeNA さんの試合の時のグリエルさんが打ったので、そこから DeNA さんのことをずっと見に行った時に、ま、次は筒香選手が打ったりっていうふうにはあったので、ピッチャーですか、はあの宮国くんだと思います、はい、球は速いっていうか、もう球の質ですね、やっぱり、まあ、自分が一番対戦して一番面白かったピッチャーだったので、対戦したかったんですけどできてないので、またもうそこと前田くんとやったらまた変わってるかなと思います。あ、じゃあまた5目のステージで、はい、っていうね、そうですね、プロ一本っていうふうにはずっと言ってるので、うん、趣味さん、あの最近散歩散歩もしかしポケモン GO とかやってる？ポケモン GO ではないんですけど、ただ単純に散歩して、あ、そうですね、野球やった中でそのあんま趣味っていうのが野球ばっかだったんですけど、まあ、引退して自由の時間がちょっと増えて何か始めようって時に散歩したら、なかなか自分の中でハマったので、そうですね、大体はどこどこ行こうっていう風に歩いてて、途中で道見えてそっち行って迷うっていうのがずっと続いてるので、でもないです。あ、まあまあまあ、そう、たまに関西弁になるっていうにはよく言われるんですけど、本当に半分半分です。自分抹茶好きだったので、じゃあちょうどいいです。そうです、まあそうです、あんまりあのお寿司ですね、やっぱり味噌カツも美味しいですね。確かに、この間寮にあのかけて味噌を持っててとんかつにかけて食べたら、みんな食べたら美味しいって言ってた。でもこれこのイメージだったから、髪の毛みたいな、だいぶイメージ変わる。あこれ怖いもんね、なんかね、なんかこれ、まあ、でもこの時多分もう反り立てとかじゃないですか、うん、そうですね、多分気合い入れるために
T 字でバリバリする。5輪なのか、5輪5輪です。あの5輪してからの T 字でギャンやるんです。みんなそうだね。はい、大会前はもうこれもう爽やかなと思うんですけど、立命館さんはツルツルなのでこれ相手がこうね、KO っぽい感じの、はい、余計に目立つ、ね、最近そういう高校が増えてきたね。立命さんはこういうもう今風のさ、KO 的な感じだっていうからさ、はい、自分ツルツルなんで、自分たちは髪型伸ばしたまでも野球やりたいっていうのがあったんで、犠牲できるもんな、まあ、自分がちょっと変わってるだけかもしれないです。いやいやいや、本当に野球好きだったよ。ほんまに好きなの、あ、そうですね、あのお得意さんの、お得意高校さんの野球部のメンバーが応援しに来てくれたので、あ、まあ、負けてからずっと決勝まで、あの選手のように応援してくれてたので、まあありがとうっていうのは多分伝えたのを覚えてるので。それだったのか、これ分からなくて、ありがとうか多分ごめんかどっちか言ったと思うんですけど、そうですね、ずっと応援、自分の高校じゃなくても応援しに来てくれてたので。確かにね、はい、そうですね、はい、まさか入ると思わなかったね